7000回転以下ではね、あまりパワフルっていう感じはないんですが、ここから上では実にスムーズによく回るエンジンです。実際パワーバンドっていうのは1万回転からになるんですが、そこから下7000から1万までの間っていうのも、CBR ほどダイレクトじゃありませんけれども、他の車が多少振られるような、例えば突き上げられるような、そういう、ショックを感じるようなところでも何もないように、何事もなかったかのように走ってしまう車なんです。ハンドリングなんかもそのサスペンションの動きをもとにして作る、今までにない新しいタイプのハンドリング、もしくはごまかされてるのかもしれないんですけれども、結果として、その走りっぷりがすごくいい、ポテンシャルの高い走りができるっていう点ではすごく気に入ってます。